私は悩める OL です。何でも人のせいにしてくる上司にうんざりしています。どうしたらよいでしょうか。ひどい上司だね。あなたが今まで通り誠実な仕事をし続けたらきっと分かってくれますよ。今日は疲れを癒すほっこりレシピを紹介するよ。今日はこのレシピにしよう。雪地いらずクリーミーミートスパ、デンゲレ簡単さつまいものコーンクリームスープを作ろう。包丁を持つときは猫の手で切ります。野菜を切っていくよ。この中に野菜を入れます。ナスのヘタを落とします。全部この中に入れます。これはみじん切りにする機械だよ。3COINSで買ったよ。これくらい細かくなったら OK だよ。油を引くよ。野菜とひき肉をフライパンで炒めます。火は中火で炒めてね。次は牛乳を入れます。水も入れます。トマト缶も入れます。パスタ入れます。ケチャップとソースを入れます。混ぜるよ。蓋をして煮込みます。袋に書いてる時間茹でてね。塩をかけて味を整えます。パスタは完成。芋の皮を剥いてこの中に入れます。フォークで潰します。スイートコーンを半分ずつ入れます。
たら牛乳を入れます。コンソメを入れます。混ぜます。電子レンジで2分30秒温めます。盛り付けていくよ。いただきます。